接狙うか。ここは前田決まった、先制、ガイナーレ鳥取、まずは前田が先制。前半の3分を過ぎたところ、この前田今シーズン初ゴールが生まれました。フリーキックからの一発、これには菊池監督も苦しい表情。まずは前田が決めていきました。笑顔が見えます、ガッツポーズ。前田の今シーズン初ゴール、沼が蹴るかというところ、前田の左足枠